タドリ君と一緒にいませんでした？え？これ、中学卒業式の時の私です。半年前でしょ？何がどうしたの？それと東京に来て、環境の変化のストレスでみるみる。でもさっきタドリ君を見かけて、もしかしたら、なんて。それって、マリ、そういうことね。はい、そういうことです。あ、イジチさん、伏黒まだ乗ってます？おい、何なんだよ。イタドリって彼女いる？あ？とはこの子がカクカクシカジカで。つまりそういうことか。ええ、そういうことよ。彼女はまずいないだろう。ちなみに好きなタイプとか。背が高い子が好きって。賞賛のり！あれ、伏黒もいいんじゃん。早っ。しまった、一人に優子のこと言ってないだけの変化、絶対誰だか分かんない。憧れの人に言われたくないセリフ。イタドリ、あれ、この子は小沢じゃん。奇遇。